そして迎えた対バガブーズ3戦目。バガブーズのスターティングメンバーをお知らせします。1番レフトジョンソン、背番号99。お、今日はスタメン1番か。ジョンソンなんかもう怖かねえ。特注のかかと狙いな足元投げ、あれがある限りジョンソンのホームスチールはありえねえもんな。ああ、なんだよ変な声出して。見ろよ向こうのスタメン、1番から6番までずらりと左打者を並べてきた。本当だ、単純に調子のいいやつ前に出したらこうなったんじゃねえの。でも当たってる北野が昨日の3番から今日7番だぞ。何かある、何かあるんだよこれには。穴をついてきたのさ。え、特地の足元投げは右打者には有効だが左打者には逆効果だからな。え、あ、右打者の足元に投げれば打者はバントできない、その上タッチに要するタイムロスは少ない。だが左打者だと捕球位置からタッチする位置まで遠くなる上に捕球とタッチの動作は逆モーションになる、さらにタッチするとき打者が邪魔になる。それだけのタイムロスがあればジョンソンのホームスチールは防げない。はあ、だからジョンソンを迎え入れる可能性のある打者は全て左にしたんだ。バガブーズは見事なまでに左を並べてきましたね。会長、のそうか、その手があったか。さすが城岡監督、すぐさま特殊に連絡を取れ。今日のレートも昨日と同じ20倍で勝負だとな。1勝1敗で迎えたリカオンズ対バガブーズの第3戦。初回のリカオンズの攻撃は3人であっけなく終わってしまいました。1回裏バガブーズの攻撃、先頭打者はジョンソンです。ボール、ピッチャー田所セーフティーバントを警戒してなかなかストライクが入りません。カウントは 1-3。 ジョンソンに対し第5球投げた、あ、バントだ。打球は一塁前に転がる、悠々セーフ。分かっていても防げないジョンソンのバント。次のバッターは今日2番に抜擢されたベテランの木の内です。田所一塁ランナーを警戒しながら第一球を、おーっと、ジョンソン走った、セーフ、盗塁成功。ジョンソンこの3連戦だけで8盗塁、やはりこの足は誰にも止められないのか。当然次は3塁を狙うでしょう。そうはさせるか、右打者なら打者が邪魔になって3塁に投げにくいが左打者ならこっちが有利だ。絶対刺してやる。ピッチャー田所早くもノーアウト2塁のピンチ、俊足ジョンソンを警戒しながらの投げた、ジョンソンまた走った、あー、木の内バントの体勢、いや届かない、セーフ、ジョンソン三投成功、ジョンソンエクスプレス止まらず。くそ、捨て身のフェイクバントで邪魔しやがって。あ、三原監督出てきます。まだ1回ですよ、まだ打者一人も打ち取ってませんよ、まさか。ピッチャー交代、特地リカオンズピッチャー田所に代わり特地、ワンポイントリリーフ特地早くも登場です。さあどうする特地、お前の足元への投球は今日は通用しない。左打者だと捕球からタッチまでの距離が遠すぎてジョンソンのスチールを許してしまうからな。バッカかお前の。左打者がどうとか足元投げがどうとか関係ねえんだよ。すでにその前にてめえはとんでもない失敗を犯してるんだから。な、何言ってんだてめえ、適当なこと言ってんじゃねえ。なら聞くが、なんでさっきバントの真似をした。あ、あれはジョンソンの3投のアシストじゃねえか。それでツーナッシング、お前
これがどういう意味か分かってんのか。勝負球を見送れない。バントならファールすら許されない。つまり後がない。一発勝負。本当に揺さぶりたいのなら、ここのカウントはせめてワンエンドワンだった。お前はみすみす俺の得意とする一球勝負のお膳立てをしただけなのさ。これだけは断言していい。一球勝負なら確実に殺すよ。お前も顔面入れ墨野郎もだ。ああ、特注三塁手を下げます。ジョンソンの足と勝負です。確かにツーナッシングに追い込まれたが、だが、なんだあの自信満々の表情は。何かあるんだ。奴が勝利を確信する裏付けか。タイム。焦る必要はない。落ち着いて考えるんだ。俺がどうするにせよ、ジョンソンはノーサインで走ってくる。奴は右投手だ。ジョンソンのスタートを見ながら投球できる。ジョンソンが走ればピッチドアウトしてスチールを阻止しようとする。問題はどこに外すかだ。当然木内はヒッティングに切り替えてくるでしょうからね。蟹田さん、そう、ツーナッシングやからね。ヒッティングなら内野に転がしさえすればいい。ファールでも仕切り直しやしね。だがヒッティングだと当然転がせるボールゾーンが狭くなる。例えばバントの時、これだけの範囲に来たボールなら転がせるとする。ところがヒッティングの時はストライクゾーンとその周囲ボール 1,2 個がいいところだ。となるとこのゾーンが打者には不利、言い換えれば特地には有利。そうか、これだ。奴の狙いは打者にとって転がしづらく、バッテリーにとってジョンソンをアウトにできるコースはここだ。ここに投げることこそが奴が確信している必勝の策。バカめ、波の打者ならそれもありだろうが、俺は違うんだよ。近年打撃不振だった俺はこのシーズンひたすらバントの技術を磨いてきたんだ。一軍生き残りをかけてな。ツーナッシングに追い込まれていようが、ここは迷わずバントだ。貴様がどこを狙っているか分かった以上、このバント 100% 決められる。プレイボール。さあ、木の内バッターボックスに戻りました。試合再開です。ジョンソン大きなリード。徳地もその動きを十分警戒している。足が上がった。あ、ジョンソンスタート。あ、スリーバントだ。何俺の勝ちだ。お前の思い描く必勝ゾーンはもはや。投げた。俺の手の中だ。何、ど真ん中。まず、なんでここでど真ん中なんだ。おなあ。サード、アウト。スリーバントでスクイズ失敗。ダブルプレー。特殊打者走者とも一遍に切って落としました。うん、なんてことだ。遠くのゾーンを過剰に意識するあまり、あんなど真ん中すらバントできないとは。俺にはお前の考えてることが手に取るように分かったぜ。ヒッティングに切り替えるとミートのゾーンが狭くなる。だから必ずそのゾーンを外して投げてくる。その裏を変えてバントすりゃ確実に決められる。そう考えた。図星って顔だな、そりゃ。気づくのが遅かったな。俺がマウンドに上がった時にはすでに勝負球は投げられていたのさ。一球勝負なら絶対に殺す。そう言った時お前は揺れた。俺の必勝の策を探しに行った。その時点で終わってたんだよ、この勝負は。負けた。レベルが違いすぎる。
こいつ正真正銘の勝負師だ。ストライク、バッターアウト。1回の裏、バガブーズはジョンソンの俊足でノーアウト三塁という絶好のチャンスを得たものの、結局無得点に終わりました。くそ、うん、さすがだな、徳地。どうやら我々は攻め方を変える時に来ているのかもしれんな。何言ってるんすか監督、まだ初回じゃないですか。勝負はこの後、まだまだあるんすよ。頭一回失敗したくらいで。いや、この一回が大きいんだ。今ので戦局は変わったんだ。誤解するな、ジョンソンはこの後も使う。どんどん走ってもらう。だがたとえ三塁に到達してもホームスチールを最優先する戦法はやめる。ノー、納得しない。だってそうだろう。特殊はここまでチープな小技で勝ったような面してるが、ミーはまだまだ負けちゃいない。そうっすよ監督、今までやつのやり口って二度は使えない戦法ばかりじゃないですか。次は絶対取れますって。おい特殊、お前偉そうにしてるが、実は今のでジョンソンの足をかわす策は尽きたんちゃうんか。おお、気にすな、行くぞ。へへ、図星ちゃうんか。こっちは何度でもジョンソンで勝負するで。バガブーズベンチ、特地に向かって何か言ってますよ、カニダさん。ああ、挑発しとんやね。次はもうお前にはジョンソンの足は止められんってね。実際特地はジョンソンの足を力で封じたのなんか一遍もない。小技で逃げてるだけやからね。それにカニダさん、さっきもツーストライクだから勝負になりましたが、昨日うちも次はそう簡単にツーストライクにはならないでしょうからね。となるとどうかね、案外ジョンソンへの策はつけとんちゃうかな。いいこと言うな、今日の解説は。となるとこの後の勝負が楽しみだね。その後、とある異変がバガブーズベンチを騒がせる。2回裏、バガブーズの攻撃。ツーアウト、ランナーなし。打った、しかしこれはボテボテのショートゴロ。今井軽快にさばいて一塁へ。なんと特地エラーです。何の変哲もないショートからの送球でしたが、ファースト特地これを落としてしまった。なんだ今の。いくらあいつが一塁の守備がうまくねっつったって、今のはねえだろう。あいつ動揺してるんちゃん。え、さっきの俺のヤジに、やっぱ確信ついてたんや。監督、やっぱあいつ策尽きてますよ。次のジョンソンの打席でギュー言わしてやりましょう。この後、後続の打者が凡退し、特地のエラーが直接ゲームに支障を来すことはなかったが、特地の異変は止まらなかった。3回裏、ツーアウト、ジョンソンの打席。ジョンソンまたバントだ。サード藤田猛然と突っ込む。あ、ジョンソンの足が速い速い速い。くつ、あー、特地こいつ。ジョンソン、それを見てすかさず二塁へ。ああ、特地もたつく。ジョンソンは二塁を蹴った。ジョンソン一気に三塁到達。どうした特地、さっきの回から守備に全く精彩を欠いています。さあ、三原監督出ます。お約束か、お約束のあのセリフか。ピッチャー特地出ます。特地です、特地登板です。これは谷田さん、自分で自分の失策の尻拭いをする形じゃありませんか。いや、そうやけどね、ある意味特地はついとるで。ああ、と言いますと。この場面ツーアウトやろ、ってことは三塁のジョンソンを意識せんで打者に専念できるわけや。ストライクゾーン掘ってくる分にはジョンソンはホームスチールでけへん。かといって打者もランナーを返そう思って転がすわけにもいかんしね。解説者の言う通りであった。ツーアウトという好状況に助けられた形の特地は、ジョンソンの足を気にすることなく打者勝負に専念。注文通りのピッチャーゴロに仕留める。ち、悪運の強いやっちゃ。ツーアウトじゃなけりゃ間違いなくジョンソンの足にやられてたのにな。ここもピンチを脱した特地だったが、異変はまだ続いた。
両チーム無得点のまま進んだ6回裏、この回先頭打者9番宮間、外のカーブを引っ掛けた、ボテボテの一塁ゴロ、ああ特地弾いた、またまたエラーだ、ツー、どうしたことでしょう特地、なんと今日一人で3つ目のエラー、やっぱあいつ動揺してて、ジョンソンへの次の手がなくて焦っとんねや。お前ら本気でそう思っているのか、特地が動揺のあまりエラーを重ねている、本気でそう思っているのか。はあ。確かお前3回のピンチをしのいだ特地を見てこう言ったな、悪運の強いやつだ、ツーアウトに救われたって。はい。果たしてあの場面がツーアウトだったのは特地の悪運かね。ジョンソンの足には威力がある、確かにお前らが言うようにそれを封じる策は特地をもってしてももはや持ち合わせていないのかもしれん。ただしその威力を発揮するには前提条件が2つある。1つ、ジョンソンが打席の時にノーアウト、もしくはワンアウトであること。ツーアウトだと打者勝負されるからだ。そしてもう一つ、ジョンソンの前にランナーがいないこと。前の塁が詰まっていては足の速いジョンソンといえども次の塁に進めない。つまりこれだけの条件が揃って初めてジョンソンの足は武器となる。それは言い換えると、この条件にそぐわないようにすればジョンソンの足は封じられるってことだ。ちゅうことはあいつ、さっきツーアウトでジョンソン、そして今ノーアウトながらジョンソンの前にランナー一人、特地はコントロールしてるんだよ。自らエラーすることでわざとジョンソンが走れない状況を作り出している。私が初回に戦局が変わったと言ったのはこういうことさ。特地のいかなる作為をもってしてもジョンソンの足が生きる唯一のチャンス、それが初回だったんだ。初回のジョンソンの打席だ。ほな俺たちは。心配するな、奴がそう来るならこっちにも打つ手はある。あの男は何が何でも潰す。そして白岡は動いた。さあバッターはジョンソン、ストライク、カウントワンツー、セットポジションからピッチャー第4球投げた、ジョンソンバント、サード藤田素手で掴んで一塁へ、ツー、宮間も二塁へ、バガブーズノーアウト一二塁のチャンスです。しかしどうってことねえや、どうせお前はこれ以上走れないんだ。イカオンズの野手には余裕があります。それもそのはず、今まで散々走りまくっていたジョンソン、二塁に宮間がいては走れません。これはバガブーズにとっては痛い。果たしてそうかな。本気ですか監督。当たり前だろ。さあ打席には木之内が入ります。ピッチャー第1球投げた、ああなんとジョンソン走った。何考えてんだあいつ、で前の塁が、それに宮間も走っている。しかしこれは遅い遅い。マジかよ、二塁は無理だ、三塁、井出口ジョンソンを諦める。それにしても宮間遅い、このダブルスチールは無謀だ。こっちはもらった。だが井出口は投げるのをやめる。井出口セーフ。井出口投げて三塁で盗塁を阻止すればジョンソンの前にランナーがいなくなり今までの状況と同じになる。これまでの策が全て無駄になるからだ。そして監督の三原が出た。ピッチャー特地だわ。出ました、特地だ。このピンチ、またまた特地東亜の登場です。